明治大学への逆転合格なら明治専門塾。1日単位の個別カリキュラムと365日コーチングで、どんな状態からでも10ヶ月で明治大学に合格することが可能です。絶対に明治大学に行きたいという方は概要欄から公式サイトをご覧ください。また専門塾では難関私立大学に行きたい方向けに無料の受験相談を行っています。概要欄から専門塾の公式 LINE を追加して相談してみてください。東京大学工学部3年です。まあ、例えば英語とかであればなんかスピーキングは今のところまあテストで試される大学はないと思うんですけど、まあでも実際大学入って英語を使う喋る機会っていうのは多いので、そういう点でまあ大学受験の頃から割と英文を例えば読んだ後に音読をしてちゃんと英語のまま理解できるかっていうのをきちんとゆっくり確認はしていました。今の自分がちょっとスピーキングに力入れてるっていうのもあるんですけど、まあ特に受験生の頃からまあ例えば何でしょう、オンラインの英会話とかやってみるだけでもかなり全体的な英語力が上がるんじゃないのかなと思います。特に共通テストになった時に英語の長文が出される比率っていうのがすごい多くて、まあ大体の受験生っていうのはその英語を読むスピードっていうのに結構苦戦されると思うんですけど、自分が喋れたり音読できるようになると同じスピードで英文を理解することができるので、その点はかなり効果があると思ってます。東京大学工学部精密工学科3年生です。英語の勉強法なんですけど、まあ、英文をたくさん読んでると知らない単語がたくさん出てくるんですが、それを自分の単語帳を作って書き込んでいくっていう勉強法で単語を覚えてました。まず、その単語に馴染みがあるっていうところで覚えやすいのと、普通に単語帳を覚えるのもいいんですけど、確実にこう自分の経験したことを身につけていっているっていう感覚が自信につながるのかなって思います。単語帳はちっちゃいノートですけど、だいたい3冊ぐらいにまとまりました。東京大学文化三類の1年生です。そうですね、暗記法なんですけど、まあ、記憶ってその忘れてたものをその思い返すときになんか定着するらしいので、なんか時間がないときに集中して覚えたいときとはなんかあえて他のことをして忘れるとかをやってました。例えば単語を詰め込んだ後とかになんか他の勉強したり、まあ息抜きでゲームしたりとかして、それで一回忘れるっていうことをやってました。なんか例えば僕はスマホのアプリの単語帳を使って穴埋め問題とかを作ってなんか自分で思い出したりとか、あとはもうまあ単純に参考書とかを使ってまあ、赤シートとかでやったりはしてました。東京大学前期教養学部の2年生です。まあ、これは、まあ、受験というか学校のテストとかでもやってた方法なんですけど、カンペですね。自分でその、まあ、持ち込まないんですけど、もちろんまあ、なんか赤字で消えるようにワードとかで教科書をギュッてまとめた A4 1枚の紙を自作で作って、それをプリントアウトして勉強して、そのテスト前に捨てるみたいな勉強をやってました。はい、そうですね、まず教科書を見て、まあ、写すだけでも結構頭に入るっていうのと、まあ、圧縮するっていうので作ってるので、まあ、結構そのどこが重要じゃないっていう頭を使うので、カンペを作る、もちろん持ち込まないんですけど、まあ、直前までカンニングするカンペを作るっていうのは結構いい方法だったなと思います。東京大学前期教養学部理科一類の1年生です。数学は私は1問にすごい時間をかけるということをやってて、どんだけ難しい問題でも解けるまでその問題に取り組み続けるっていうことをやってました。本番とかで難しい問題に当たった時とかもなんかすぐ諦めるわけではなくて、いろいろな解法を試してみて、その諦めずに解けるというか、めげずに解けるようになるのかなと思いました。東京大学前期教養学部理科2類の、1年生です。まあ、英語だったらセンター試験とか共通テストレベルで出てくるような英単語はなんか1年生のうちに覚えてしまおうっていうのがあって、で1年生の時に主にやってた勉強法なんですけど、予備校で利用してくださいみたいなアプリがあって、英単語のそれを通学の行き帰りの40分でずっと100問1冊でやるっていうのをやって、でテスト形式なんですけど、1週目はその知らない単語ばっかなんで全然答えられないんですけど、まあ、2週目だいたい行き20分で1周するぐらいなん で1周して、で2周帰り道にあこんな単語あったなみたいな思い出して、まあ、それでもまあ30問正解したらいい方みたいな、で帰って
自宅近くにある予備校に行って、でそこでもう一回一周して、あなるほどみたいな、そこで、まあ、ちょっとあんまり覚えにくそうみたいな単語をちょメモ帳みたいなのに取っといて、でお家帰って寝る前にちょっと見るみたいな、で次の日は同じ100問のその範囲をもう一回もう一周同じことしてっていうのをやったら、3日ぐらいで100個単語覚えられるようになるんですよ。っていうのをなんか30回繰り返していくと3000個、だいたいそのセンター試験とか共通テストとかで必要、まあ、これぐらい覚えたらなんか分かんない単語が出てくることほとんどなくなるんで、みたいなことをやってましたね。1年生の間にそれができたら、まあ、手前ミスになるんですけど、高1の時に僕もセンターの英語だったら9割5分ぐらいあったんですよ。それはもう圧倒的に単語だけの力だったんで、それで英語に軸ができると数学とか国語とかに振る余裕ができるんで、まあ、結構おすすめかなと思いますね。僕たちウクレレ弾きなはウクレレを弾いて楽しむという活動をしています。気になった方、大学生の方、もちろん東大生の方でも、インカレなどでその他の大学の方でもぜひぜひお待ちしております。気になった方は概要欄、SNS ありますのでチェックしてください。それではよろしくお願いします。